シャツスタッフ挨拶して、バディさん、スタッフさんたちです、イエーイ、あーあーびっくりした、そのまま行きましたヒロキです、わーヒロキさんまでやる。どうも、シャツのです。ダマです。マサイ。シルク。モトキ。ザゴ。マグ。ネル。アル。アク。ドル。ガヨ。そしてウームスタッフさんとバディさんです。あの動画たちが出来上がってるし、そうなんです、ヒロキさんもいるから動画だけじゃなくて映画も出来上がっちゃってる。そう、係ねという形で、まあフィッシャーズメンバー、フィッシャーズスタッフ、そして UM の方々、今日動画にいない方ももちろんたくさんお世話になったんですけど、まあ、主に今日ここにいるメンバーで8月をすごい速度でこう駆け抜けたというか、そうだね、なんか久しぶりにああいう夏になったね。まあ、一応あのお疲れ会はしてるんだけど、なんかどうやら今日お疲れ会ではなさそうな感じ。そうなんです。これね、うなほ坂尾マサイプレゼンツでございます。ああ、はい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 。今日の動画ですね、発表します。総額100万円ビンゴ大会。夏の企画でシルくん家に剣道のマシーンみたいな、ぐるぐるしない、あ、そう、ぐるぐるしないマシーンっていうのをね作りまして、そうぐるぐるしないをかいくぐって100万円を手にしたらそのまま賞金としてあげますみたいな、そうなんです、感じの内容だったんですよ。だから今日出資俺でしょ。そう結局そう、出資俺で、あ、こんなってんだっていうのを今知ったの。そう、だから出所はシルクロードの企画は俺たちっていう感じだね。そうなんだ。なんでナホとマサイとザカオでね、市内のやつ100万円取ったんですよ。そうなんだ。そうなんだ。まあ別になんか個人的に私服を肥やすんでも、まあ良かったっちゃ良かったんですけど言い方私服を肥やすなんか3人で割ってもキリ悪いし、確かにね。で、まあ今までのフィッシャーズの流れだと、どうせだったら企画にしましょうっていう形で、うん、まあ今までやってたわけじゃない。そうだね。ということでやっぱ8月みんなで乗り越えたこのチームフィッシャーズでビンゴ大会をやろうということで、平和な使い方だね。そう、俺がホームラン打って100万円取った時は地元に使ったじゃん。そうだね。で、今回は身内に、身内にね、ちょっと還元したいなということで、企画を組まりました。だから仮になんか次取るようなことがあったら、うん、まあなんか視聴者さんと遊べる企画作ったりとか、はい、なんかいろんなことをまた考えたいなと思ってるんで。ああ、それはいい使い方ね。そうそう、なんで、まあ第2弾ということで、はい、まあ今回はチームフィッシャーズで100万円使ってみたっていうところでございます。おお、でも全部ご褒美なんだね、ちゃんとね。そうなんです、今回外れなしのビンゴ大会。うわー、いいね。あ、そうなんだ。一応ね、あのシュガちゃん、バディさんのシュガちゃんと今日2日間に分けて買い出し行ったんですよね、今多分だけど視聴者さんはシュガちゃんって待ってる。あ、そっかそっか。あだ名がね、あだ名がバディさんにあってシュガちゃんって言うんですけど、めっちゃ大変でしたよね。俺らの眼下には広がってるけど、だいぶでかいもん。すごいよ、ね、ね、運ぶのも大変だし選ぶのも大変だ。いや、マジですげえサイズのやつあるんだよ、ね、パタゴニアのロゴみたいになってる。それあるわ、あるわ、あるわ。よく見るな、パタゴニア。最近よく見る。キャンプ行きたいね。じゃあいいですか、準備は。はい、すごいよ。いや、今日楽しみ。なんかニッコニコっすよ。まあ、そんなないからね。そりゃそうだよな、外れないからね。ハードな8月はい、やってもいいでしょうということで、100万円ビンゴ大会やりたいと思います。はい、で、今回の景品が、おーやったー、はい、こちらがまあポピュラーなビンゴカードとなっております。抽選ボックス、これから僕が適当に弾取りますと。はい、すごい、46、46ビンゴになった方で、その方はこちら
ラッキーボックス、この中にくじが入ってます。あー、そういうことか。あ、はいはいはい。ほんで、なんだなんだこっちも。そう、2番が出たら後ろに実は番号が振ってあるんで、はい、その景品がもらえる。あー、くじを引く権利がもらえる。なんで、リーチになった方、挙手してください。はい。このやつは俺の位置開けとく。あ、お願いします、はい、じゃあリーチになったら元気よく手を挙げてください。はい、よし、じゃあ100万円ピンコ大会やっていきましょう。イエーイ。ほらほらほら、ほら、当てるぞ。さあ、いきますよ。さあ、1個目、こちら。お、また同じの引いた、すげえ。46万。はい、いきます。こちら23番。よぼっ、来たー。はい、よー、ふざけんなよ。すごいよ、すごくない。はい、待って、いや、モトキやばい。え、モトキ来る。3と63じゃやばいね。今んとこ3つ連続並んでますよって方は。あー、でもモトキだけじゃない。モトキだけ。でもね、こういうやつってね、だいたい最初に上がんない。わかるわかる。今日はちげえぞ、今日は。さあ、お次はこちら51番。おい、ふざけんなよ。ふざけんなよ。おい、どうだって。なんでねえんだよ。おい、ちょっとやれよ。そろそろ文句言うのやめない。もういいよ、もういいよ、それ。次いきます、こちら63番。やばいやばいやばい。リーチ、リーチです。リーチです。リーチです。うそ。まだちなみに何番でいいの。3。よし、さあ次行きましょう。こちら55番。ねえねえねえ。はい、こちら35。こちら26番。だほ、まだないです。シュガちゃんまだない。だほ、まだない。準備した我々が一個も開かないという事態となっております。何で行きましょう。こちら66番。あ、ようやく開いた。ほら、ようやく。こちら9番。あ、でも9入った。おっとー、昨日赤色だったの。ダメっす。ここらでリーチ出てくんじゃない。こちら、え、もっと何番だっけ。3。え、マジで。本当にやったか。お前3番。おー、3、23、フリー、46、63で上がりっす。すごいよ。いや、でもここからだからまだ。そうだよ。電動歯ブラシも一回試してみたいなと思ってたんだよ。いや、俺ね、モトキにね、ジェラピケのパジャマとか着てほしい。かわいい。ジェラピケのパジャマ、かわいい。じゃあモトキ君、行きましょう。それ隠してもいいんじゃないか。はい、おおおお。17番です。17番です。なんだろう。17番。適当に振って後ろ見ないでください。うん、あ、え、はい、ということでこちらスタバが作れるコーヒーメーカー、うまさま。なにこれ。スタバ作れちゃうんですよ。すごい。スターバックス体験セット。そう、やば。すげえ、お前っちにスタバできた。そうだね、俺たち近所だからいつでも行けるからね。すげえじゃん。ということで、もときカフェプレゼント。やったー。いいな、いいな、普通にいいな。20人いるんでガンガン行きます。はい、確かに。はい、次こちら11番。やねー、負けたじゃん。シュガちゃん、じゃあ何番が欲しいですか。何番。いけばいいよ。面白い。ウサギとカメであることに。8番。33番。あ、シュガちゃんいた。あ、おめでとう。シュガちゃん、おめでとうは違う。おめでとうじゃないんだ。めっちゃ煽りじゃん、もう。開いたやつがいる。煽ってんな。怖いな。いや、でもな、一気に来そうだね。あ、ね、こっからだと。じゃあ行きましょう。こちら24番。リーチ。お、リーチ。まずにリーチ。57番でリーチ。わー、いきます。早い。え、何番つきました。57。あ、惜しい。
惜しいって言っちゃった。ごめんなさい。53番。とか言ってない。頑張って頑張って。58番いやー、かなりマジでガンガン何番で見んの69番で、なるほど、みんな結構後ろどう31番、31悪くない、あれ、なおも結構順調に入ってくる、おーあ、連続来た、32番やべえ、連続で明るすぎてる、いきます、何番でしたっけ57です、おいその反応もダメなんだよ、いや、お前何番か聞くな、もう忘れない。マジごめんなさい。マジごめんなさい。52番。リーチ、リーチ。あ、ファクがリーチ。追い上げてきてる。マジか、マジか。ダブルリーチだよ。メンバー。すごい。なんとなんです。マジ。あと57だ。どう。ああ、オッケー。行くよ。行くよ。はい。5番。リーチ。さあ、さあ、さあ。47。リーイエーイ、運命よとも来てる、そのテンションビンゴに取っとけよ、44番さあリーチです、いい反応だね、リーチです、いきますよ、こちら1番20番お、リーチだ、さあ待ってメンバー当たって死んでるんだけど、やばいね、めちゃくちゃ俺も食べてるわ、同じタイミングでビンゴになった人は最初でビンゴって言った方が、12番リーチ、わーついに、さあ4番もナンバーリーチ、よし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 、坂本ダンを元気出せる、すごいね、俺めっちゃ空いてる、ほんとだ、いや当たんないやつはみんなそういうの、うっせーよ、さあいきますよ、元気よくいってください、68来い、68おい、来い、頼む、13番シャリッチだー、カオケンリッチ、じゃあお前だけバイバイ、うるせぇ、29番75番45番いきます、フォディエ48番ダブルリーチ、ダブルリーチ、57番どっちだった、どっちだった今、じゃんけんしてください、チルクさんに会おうよ、マジで、メイバディ、マジかよ、マジっすか、絶対困りますよね、感動した、全然フィッシャーズほど困るんですよ、そうなんだ、しないっす、確かに、なるほどね、え、あああいい来た、いい来た、3人来てください、もう52番若い番号だ、わー、え、マジ、え、マジ、わー、すげえ、12番でした、すげー、すげー、すげー、おめでとうございます、大当たりでしょ、大当たりのルイ・ヴィトン、ヴィトンの黒のお財布でーす、おーやべー、やべー、すごー、そんな喜んでもらえたら嬉しいよね、すごい、やばー、本当だよ、マジーさんから突然来たんすけど、誕生日らしいっす、そうです、ハッピーバースデー、コードレススチーマイロー、
アイテムだ。超使えるやつだ。ついにフィッシャーズ歴多分一番長いですよね。5年目。ありがとうございます。お世話になってます。お世話になってます。実はですね、何度かペケタンと間違えられてます。いや本当にマツリーなんですよ。マツリーでございます。マツリーさんです。マツリーさんなんか引きそう。いや、そんなの来る引きそうだね。おお一番一番一番いい数字だよ。一番いや一番めっちゃいい。何一番持ってった。こちらです。はい、一番 iPad。 やったー。これはいいわ。間違いない。まだあるもんね。まだある。いや、皆さんまだご安心ください。ちなみに一番高い景品まだ出てません。え、いや、まあ、すごいな。こちら40万。 No。 60万。あ、リーチ。リーチ。リーチ。ハーフチームから預かった。ちなみに時計はマジっすか。9番。こちら高級電動歯ブラシ。めっちゃ好みがきますよ。Bluetooth 搭載で。そうそうそう。何すんの。確かに歯ブラシが音楽流れてる。何すんの。いや、だからなんかスマホで記録されるの、自分が磨いた日数とか。へー、どこ磨いてるかと。ありがとうございます。おめでとう。はい、こちら15万。リーチしてない人。ヒロキさんと。さんとダーマ。ヒロキさんってかかられてんじゃないですか。お前が出てんじゃない。さあさあさあ行きますよ。でももう出んじゃないこれ。25万。これ来た。なんかネル当たったね。よかったね。今日爆弾当たんじゃないの。マシロ。マシロ。マシロ。10番。あ、え、お前か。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 めっちゃいい。はい、ダイソンのドライヤー。ガツだって。あれ、ドライヤースタッフできるのさ、共有じゃん。お、年相応のみんなですか。ありがとうございます。はい、36万。来た。ヒロキさんリーチ。ヒロキさんリーチ。お、ということはリーチになってないのは俺だけだ。こちら来たんじゃない。59万。ビンゴー。ドローンアップ大変おしゃれでした。何欲しいとかあります。いい人。20番。おお、ということでラルフローレンセット、おめでとうございます。すごい。え、それ何。何あれ。あ、うわぁ、あ、かわいい、名前出てきた。おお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 おこれね、セーターさんに当たってるわね。そう、これポロペアちゃんと、あと、似てません。ちょっと似てる。なんか似てる。よいしょ。おー、すげー。じゃあどうぞ。ね、めちゃくちゃ似合うじゃん。めっちゃいい。はい、ポロペアのリュックサックです。おめでとうございます。めっちゃ可愛い、めっちゃ可愛い。73番。7番。6リーチ。6リーチ。なんでビンゴになってない。行きます。37番。おお、これはすごい。すいません。
ヒロキさんマジで長いことお世話になってる。そうですね、マジで。だってあれだよ、音楽はじめの一歩コラボだ。そうそう、あーマジか。あれもっと前か。あの、はじめ社長とバーテンダーやそう。ああそうだ。魚んじゃ懐かしい。そう、実は魚んじゃって元ネタがあったんですよ。そうね、ボンボン TV の質問コーナーみたいなので、6年前かな、そんぐらいだね、にあった時からすげえ。すごいな。じゃあ魚なんじゃってびっくりしたんじゃないですか。いや本当にそうか、おかしい。え、ちょっとじゃあぜひやってください。いや、いいもん当ててください。いいの全部いいですよね。18、じゃあ18、こんなってなんだろうね。あ、これ便利アイテム、こちらなんとお料理もできるケトルでございます。何それ、何それ。これちょい鍋ケトルって言って、料理からお湯沸かすからなんか全部できますから、使ったら、あ、便利だなってなるタイプのやつでございます。うち結構こういうの買うんですよ。便利料理系で、で、持ってなかった。うわ、なるほど。めっちゃいいやん、絶対。すごい、ありがとうございます。いただきます。なんだこれ。そうだよ。18番、ビンゴ。ビンゴ、すごい。すごい、大逆転じゃん。俺の位置消されたんだけど。すげえ。さあ、今日一瞬回りましたもん。そう、不幸の人みたいな。そうだよね、確かに。そうだよね。ちかちゃん1年目ですから、これから運も似合っていくんで、ぜひ皆使ってください。何番だ。14番です。14番。何だ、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 これ、あの、顔を癒してくれるメカでございます。ちょっと待って、全然分かんない。全然分かんない。顔を癒してくれるメカ。でもほら、何それ、バカワード3つ。アイリズムです。あー、それね。目疲れたらそれでマッサージできる。そう、これ、これめっちゃかっけえって。もうプレステのさ、もうなんかスティックみたいないっぱいついてる。ほんとだね。だからね、そこは売りではないってことだ。ほら。ちょっとつけてみてください。おー。めちゃくちゃかっこいい。かっこいい。ちゅかちゃんでございます。おめでとうございます。今日この動画終わりまでつけてください。しまちゃんになっちゃってた。しまちゃんだった。さあ、まだまだいきますよ。56番、でてんてんてて、リンゴでございます。やったぜ。まだちなみにスピーカー持ってる。全く同じスピーカーで、あの、青。おっと、これあるな。スピーカー以外、でもそこはスピーカー行け。スピーカー行け。13番。あ、違います。あ、なんでや。こっちです。おー、何それ。早くいいよ。はい、こちらグラファイトグリラー。簡単に説明すると煙が出にくいなんかプレートですよ、ね、あの焼肉とか家でもできるぐらい煙出ないやつでございます。うわ、これはすごい。いい、煙出ないのめちゃくちゃいい。いいよ、素晴らしいね。めっちゃ嬉しかってる。いや、何か全然分かんなかった。なんかアラジン呼べんのみたいな。あれ、それあの呼ぶのはジーニーな。なんでお前アラジン出てきた。人は呼ばれよ。呼ぶ側だよ。現場検証みたいなの。これ、あの上のなんか紫外線的なやつでこうバーって紫外線、紫外線、赤外線、紫外、赤外線。あったかいのが出て、あのここで焼いてくれます。なるほどね。おめでとうございます。やったぜ。未知の装置を手に入れた。28番、ビゴー。なんだろうな、気になるのはバーバリーだよね。まあそうっすよね。でも何なのかっていう。確かにリマーの人欲しい。あ、知ってんのこれ。何、あ、はい、わかります。うちの親父が大好きなの。なるほど。いやー、これ絶対うまいやろ。お酒ですね。あ、酒飲む。何かのさ、あー、ちょっと酒欲しいな。まあお酒今回これの中で1個だけなんです。これやろ。いきまーす、せーの、はい。15番。 15? なんだ。お前すごいわ。イエーイ、イエーイ、おーやばいな。シェーイ、マジでほら。
で、食後に飲むやつなんですけど、これ4、50年熟成されたモラン・ベゼルグ・アンセストラルっていう、これ開けると分かるんですけど、めっちゃカビ生えてるやつなんですよ。へー、なんか言い方腹立つ。いいカビめっちゃカビ生えてるって本当になんかもう頑張って40年前から出してきた頑張ったわけじゃない違う頑張って出してきたわけじゃない本当に40年頑張って置いといただけっていうぐらい、まあ、開けたら分かりやすい、この先すげーってなるやつなんで、ちょっとぜひ開けてみてください。マジか。お、来た。え、おー、すごい、すごい、大苦戦だけど。まあ一応自己的にやられてるやつなんで害はないんですけど。っていう40年ぐらい前のお酒でございます。絶対うまいと思う。海賊が持ってるね。ふ？こちら39番34番ダビンゴ。この夏一番タフネスだったバディさん、アグレッシブバディさん、コモリンでございます。どこまでも強くなってた。本当にお疲れ様でした。おめでとうございます。コモリン鳥肌めっちゃ立ってますよ。鳥肌立ってます。せーの、よいしょ。3番です。3番は、だって何？え？リアルな。ついに。はい、こちら3番のルビーロマンクラブ。あ、聞いたことある。このブドウ6万円ちょっとします。マジか。絶対種捨てちゃダメっすよ。なんで？あれ、もらった方がいい。めっちゃいい。ルビーロマンめっちゃいいやん。一粒いくらだよ。一粒数千円以上。そうだよね。やば。じゃあ一粒いくら。今その話してた。今その話してた。さあ残り8つ。お、はい、じゃあいきます。2番です。2番隣。2番だ。出ましたかこれ。これめっちゃ面白い。こちら2番。え、何それ何それ何それ。なんだそりゃ。こちらシャインマスクでございます。何それ何それ。まあ、って言っても分かんないと思うんで。え、せーの。はい、何それ。え、何それ。裏返すと分かると思う。これ顔面全部いろいろやってくれるメカです。え、何それ。メカメカなんだよ。あいつメカですよ。メカ。いや、スキンケアのメカでございます。あ、何それ。はめるタイプの美顔器。あー、あいや、強そうなつもりで増えた。いや、これマジでお肌ツヤツヤになるの。ほんと、これで後ろ入られるとさ、シュガちゃんが霞むんだよ。あれ、ずっとつけてくれてんのに。あれ、信じられないぐらい前見えない。はい、おめでとうございます。これ見えないのに酷だな。62番 !2 番 !42 番ヘルヤーやばー。すごいすごい。ラマとアッシー、ビンゴです。おお、長い長い戦いだった。お先。なんでだよ。あいつ一番高いのもらわない。ドゥン。5番。なんかヤバそうじゃない。お前、何やってたよ。おマジ。お前、バーバリーやった。すげー。マジか。5番のバーバリー。え、タワマリバーバリー。俺バーバリーか。こんな組み合わせ初めて見たわ。なんか色しか合ってないもんね。そうね、色しか合ってない。え、バーバリーのもの買ったことあるっすか。ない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 、行ったこともない。小包みです。でん、
なんだよ、なんだよって。ダーワダーバーバリーおもろいわ。俺も初めて見たか知らんけどおもろい。やっぱ視力悪いからさ、うん、重ねないといけないんだ、メガネ。オンライン鬼ごっこの撮影の時に灼熱の中頑張ってくれた。熱かったね。走ってた。7です。ラプセル7。7位よ。ラッキーセブン、 G-SHOCK の時計。いや、 G-SHOCK の中でも何の G-SHOCK だろうね。結構大きめなやつ。うわー、いい。なんか陸海空いろいろあって、なんか陸地に強いなんか軍の人とかもつけても大丈夫なガチの G-SHOCK でございます。現場とかでもつけられるように。そうだね、すごい頑丈な時計選びました。めっちゃ嬉しいです。おー、できた。見せてあげてください。うわー、余計。おめでとうございます。めっちゃ似合う、めっちゃ似合う。再開。6番。ビンゴー、おめでとう。いやでも、あれ真ん中いいぞ。これですか？絶対それいいかい。本当ですか？そう。あ、何番？そういうこと言うと出ちゃうもん。行きます。何番だ？8番。うわっ！え？マジマジ。いや、それはすごい。お前らすごいな。ここ見といて。うわっ、これはやばいよ。やばいよ。おお、でっか。これ、8番は？はい。本日最高額賞品。おお、えなんだ。あ、かっこいい。すげえ。こちら、リボン。スーツケースでございます。世界的に超有名なブランドでございます。あ、こちら、もうちょい。シュッシュッ、見えてない。おもろ。ここに来て面白い。ここに来て面白い。こちら23番します。やばい、すごい。ありがとうございます。しかも機内持ち込みもできます。そう、おお、ガチでいい、マジでいい。おお、ありがとうございます。お店行ったら重い。本当にいいものだ。マジですか？100万の4分の1だこれ。ほぼ1等でございます。おめでとう。おめでとう。え、まだ上がってないの？そうしよう。お、いきます。こちら21番。30番。嘘。22番。4番。あ、ビンゴです。やったー。メンバーが2人残った。マジだよ。しかも1人さ、企画実話者なんだね。どうぞ。ハッチラピキ来てほしい。あるんじゃん。あるんだけど。4番。こちらメディリフトっていう口角とかを起こしてくれる顔面ケアでございます。あ、いいよ。美容だね。素晴らしい。やっぱ目力とか多いからね。いや、あるよ。あるこれ、どれでもまあいいよね。どれでもいいよ。残ってるのがスピーカー、ヘッドホン、ジェラピケ。この人ジェラピケなんだ。ジェラピケ、ジェラピケ行ってほしい。ジェラピケ、ジェラピケ、ジェラピケ。19番。こっちです。ソニーのワイヤレスヘッドホン。え、これはいいね。めっちゃいいじゃん。ありがとうございます。それはいい。編集スタッフっぽい。結構持つんだよ、これ同じの持つんだよ。ありがとうございます。素晴らしい。さあ、残るは坂を飛んだ方。はい、メンバーしかいなくなってしまった。メンバー2人が残って、片方がテラピケ、片方がヘッドホンとなっております。はい、終わったら行って。終わったら行って。ほら、楽しませてくれ、最後まで。わかりました。でもあれでしょ、多分2人とも10が出たら、あの、どっち上がり。72。こんな盛り上がんないビンゴある。はい、65。なんで紹介しないか。なんなんだろうな。はい、70。あ、ある。開いたと。開いただけ。はい、14。嘘だ。嘘。はい、68。まだ。嘘。はい、61。あ、開いた。あ、開いた。
あ、41。あ、43。あ、え、10番。あ、来た。ビンゴ。まあ、そうなる。はい、残り2個のくじ、どっち選びますか？8。俺ちなみにね、デラピカ持ってる。あ、ほんと？俺スピーカー欲しい。俺もスピーカー欲しい。お前譲れねえじゃん。おもろ。まあ、俺番号覚えてないから、目つぶるからちょっと渡してくれ。せーの。ザカオが16、ウンダホが11。スピーカーどっちの手に。さあ、ジェラピケは嬉しいけど、普通に持ってる持ってる。しかもあれ L サイズなんだ。あれだけは引いちゃいけねえってシュガちゃんと笑いながら話してたんだよ。頼む頼む。絶対ジェラピケ。ジェラピケヤグ大使おめでとう。ザカオが、俺がスピーカー、スピーカー、ナホがジェラピケ。そのジェラピケスマホ行くか。いや、ちょっと一回聞かせて。すごい、これ防音スピーカーだとマジでいい。それまず、あの水に浮きます。結構重たいです。完全防水です。フーファーみたいなやつが2個ついてるの。バカ低音出ます。ダンスには持ってこい。いや、めっちゃいいじゃん。めっちゃいいね。あいつは着替えの待つか。あそこただのカーテンだ。あいつカーテンからこうしたと思ってんのか。じゃあ3に1ください。あ、いきます。3、2、1。ということで、100万円ビンゴ大会終了でーす。地獄のヒップドロップできるよ。チームフィッシャーズの皆さんのおかげで、2022年度、そうですね、8月月間再生数が3億いきましたということで、ビンゴ大会でございました。ありがとうございました。ここからもまだまだ強い動画だったりとか、まあ、年内ガンガン頑張っていくんで、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、なんか次100万円取った時はちょっと視聴者さんと楽しめるように、ああいいじゃん、やりたいなと。まあそれ取った人の自由なんであれなんですけど、まあね、そんな風に考えてもおりますんで、ぜひぜひチャンネル登録してお待ちください。はい、グッドボタンもよかったらよろしくお願いします。はい、以上100万円ビンゴ大会でございました。せーの、アデュー。動画見てくれてありがとう。セガサリー Twitter インスタグラムやってもの